何ここ、これやって、ここにエスカレーター、うん、お部屋の紹介です。今日のお部屋はここになります。今日もマリオットボンボイのポイントで無料宿泊です。で、無料宿泊で一番安い部屋を予約したんだけど、アップグレードしてもらえて、高階、高い階にアップグレードしてもらいました。で、入り口入ると、ここにバーコーナーがあります。早速、入り口入るとバーコーナーでお水があって、エスプレッソが、これいっぱい入ってそう。あ、いっぱいじゃなかったけど、コーヒーと紅茶とお茶などなどが入ってます。そしてここはテーブルになってるんだね。そしてここにグラス類、ここにコーヒーカップ、なんかこのお皿すごい素敵、琉球ガラスかな、すごく素敵なお皿と、このカップも素敵です。そして一番下にポットが入ってます。そしてこっちに入るとお部屋があって、で、今日はこれはツインベッドの部屋になります。全体像はこんな感じです。そしてまずはここにクローゼットが、あ、ビーチサンダルだ。スリッパじゃないの？スリッパもあるのかな？プールとかね、ビーチがあるので、スリッパじゃなくて、ビーチサンダルがあります。そしてバスローブ。上に予備の枕とかが入ってます。そして、ここも荷物がいっぱい置いてあるんだけど、ここにパジャマがあります。そして、あ、これなんだろう。これって何？なんか、エコバッグみたいな、麻のバッグっていうか袋。え、これってもしかしてもらえるやつかな？もらえるやつかもしれない。で、これはランドリーボックスです。そして、これは何？あ、靴磨きかな？なんかが入ってます。
で、一番下、あ、ここにやっぱりスリッパがあった。ここにふかふかのスリッパが入ってます。あとベープもあります。そして、この、すごいでっかい、居心地の良さそうなベッドと、あとここに、ちょっとしたこの長いなんていうんだこれテーブルみたいなやつとカウンター、カウンターみたいなテーブルと椅子が置いてあります。でマスクとかなんかウェットティッシュみたいのが置いてあってあここに。お酒とかスナック類、有料になります。で、ここは空。あ、これ冷蔵庫かな。ここに、あれ、冷蔵庫。これも有料になると思います。そう、でも今日は、クラブラウンジにアクセスできるので、飲み物はそっちでいっぱい飲めるので大丈夫です。そして、ここにソファーとテーブルと結構広めなリビングスペースがあります。そう。なので、結構広いよね。ここのリビングスペースとベッドスペースが一部屋になっているんだけど、すごーく広いので、今日は二人で、娘と二人で泊まりに来ているんだけど、全然十分です。そして、テラスがついていて、すごい広いテラスがついてまーす。ここにテーブルとソファーが置いてあって、で、すごい広いです。結構テラスが広くって、そして、この景色です。今日はポイントで無料宿泊で一番安い部屋をね予約していたから多分その部屋だと低い階になっちゃうのでまぁ、こんなに海は見えなかったと思うんだけど高い階にアップグレードしてもらえたので海が結構見えてますすごい景色がいいです。で、まぁ、ここはちょっと屋根が見えているけど、なんかこの屋根も沖縄チックでいい感じです。すごい景色が良くって。気持ちいいです。で、そこにはバスルームがあります。そして、ここを開けると、ここにシャワーがあります。すごいなんか、おしゃれなシャワールーム。そして、ここにトイレがあります。あ、トイレはなんかここで閉めるんだ。ここに扉があって、もう開けといていいのかな。開けといてよくて。そして、シャワーでしょ
そうと思って、そして、ここに洗面台が2つついてます。タオル、石鹸、ボディーローションとマスウォッシュ。あとは、ここかな？あ、違った。ここかな？真ん中が引き出しになっていて、アメニティがいろいろ入ってます。で、ドライヤーはここに、ここにドライヤー入ってます。そして、ここにも、スポンジとか、このね、体洗うやつとか、あと、入浴剤、なんか置いてあって、で、ここが、バスタブで、こんな景色で、お風呂に入ることができます。すごーい、気持ちよさそう。これはやっぱり明るいうちに入った方がいい感じだな。今日はちょっとこれからクラブラウンジに行くしかないので、カクテルタイムで、明日かな、明日の朝とかに入れたらいいけど、でも今入れたら入っちゃおうかな。すごいな、こんなお風呂場からもこんな景色が見えるなんて最高すぎる。すごい、癒されます。